よいしょ、いきます。ちょっとヘタっぴやな。ちょっと待って、斜めに行きたいな。よいしょ、大丈夫？せーの。壊れる。重っ。うわ、マジで考えてなかったよ。よいしょ、正面から行こう。こうやな、こうだ。もう変形しちゃってるよ。よいしょ。うわー、水きたな。はい、皆さんこんにちは。車の大自然カカシノピーです。今回はね、アルファードの内装お掃除第2弾ということで、フロアマットちょっと洗っていこうと思います。で、フロアマットの洗い方なんだけど、僕普段ね、食器用洗剤とか、あとカーシャンプーとかを使って、こういうちょっと硬めのブラシで、ガシガシいくわけですよ。けど今日ちょっと寒いっていうのもあるし、そのフロアマット自体ね、ちょっと汚れがひどかったので、こちらワイドハイター、要は衣類用の漂白剤、これを買ってきたので、ちょっとつけ置きしてどれぐらい汚れが落ちるのかちょっと見て、その後にブラッシングするか、しないかみたいな形を取ろうと思います。じゃあもう以前の動画でそのフロアマットを外してあるので、まずつけ置きからね始めたいと思います。じゃあ外へレッツゴー。はい、寒い外にやってきました。で、今回ね、つけ置きするのに用意したのがこちら、ホームボックスってやつだね。一応ね、ホームセンターで買ってきました。で、ちょっと高いかなと思ったんだけど、いくらだっけな、2000円ぐらいで買えたので、ちょっと大きめのを購入しましたと。で、ワイドハイターの使い方なんだけど、30分以上放置しないって書いてあるので、つけ置きパターンだと漂白剤を溶かした水かぬるま湯に30分間つけると。そしたらまずね、水入れてきます。ぬるま湯がいいよな、できれば。よいしょ、一旦蓋を閉めて、汚れ具合をちょっと見よっか。フロアマットの寒い、これがフロント側だね。運転席か助手席のマットもうすごい汚れてるね。で、その中間、これがねどれだけ綺麗になるのか。これ助手席だろうな。多分汚れがね薄いから分かりやすいところ、前の動画でも見せたんだけど、ここ色が違うの。これはもうレールに挟まってた部分で、要は汚れてない部分、こんだけ色が違うので、ここまで戻せたらいいなと。全体的に汚れてるね。とりあえず漂白剤どれだけの効果があるかちょっとやってみたいと思います。はい、一応ね水を入れました。3分の1よりちょい上、半分いかないぐらいで、ここにワイドハイター入れます。3分の1ぐらい入れちゃおうかな。つかもう入れちゃったんだけどすいません。こんな感じで入れて、ちょっと混ぜておきます。混ざってんのかどうかはよくわかんないけど、ちょっと寒くて手突っ込みたくない。そしたらこちらフロアマット漬け込んでいきます。よいしょ。大きいね。ちなみに最初は1列目と2列目、これ2列目ね入れていくんだけど、3列目ちょっと大きすぎて一気に入んないので、1列目と2列目だけを入れていきます。どれぐらい汚れが取れるだろうか。うわー、冷たい。ちょっと掴んないか。下に入れるか。もうなんか汚いわ、水が。なんかもうだいぶ汚れ取れてきたような感じがする。うわ、汚な。見える？何もしてないのに。OK、水の量は OK。そしたらあとつけ置きするだけなんだけど、注意点はさっきも言ったみたいに2時間とか長時間つけないことなので、一応いろいろごちゃごちゃやっちゃったので20分つけます。で、このままちょっとつけよう。全体的にこうつけた状態で20分。バイビー。蓋閉まんねえや。蓋閉めていいのかな。やめとこう。このまま放置します。日が出てきた、急に。はい、一応20分経過しました。どうだろうね。ちょっとわからないので、水を捨てがてらちょっと汚れの方落ち具合見ていきたいと思います。そしたらちょっと排水口の方行こうかな。流します。でもうここねやばいね。
すげえ汚ね水が。よいしょ、いきます。うわー、水汚な。こんな感じ。水の色は結構もうドブみたいな色になってます。一旦全部流しちゃおう。おい、オッケー。あ、綺麗になってるっぽい。これがね、一応流した後のフロアマットになります。まあわかんないか、これだけだとちょっとわかんないね。そしたらちょっと泡とか残ってるので、これを流すと。でその間に3列目もつけておこう。よいしょ。すごいね。 OK。 そしたらこれをちょっと水で流します。汚れ落ちてない？落ちてるね。普通のねホースでもあらかたつければその後汚れ落ちてくっぽいわ。最初置いた時と比べれば全然違うような気がする。そしたらちょっと反則なんだけど、ケルヒャー使っちゃおうか。ケルヒャー。はい、一応ケルヒャー持ってきました。でケルヒャーね、やっぱただただ面倒だわ、用意するのが。まあ用意しちゃえばこっちのも片付けも面倒なんだけどね、無駄口叩いてもしょうがないので、ちょっと洗っていきます。ちょっとうるさいかもしれませんと。いきます。うわ、気持ちいい。やば、超気持ちいいんだけど。やべえ、綺麗になったけど、ここの汚れだけ、足を置いてる部分だね、汚れがちょっと残ってます。他のやつもやってこっか。これさっきホースでやったやつだね。もうちょい落ちるのかやってみます。オッケー、十分でしょう。こっちもちゃちゃっと。うわ、すごくない？やば、真ん中超綺麗になったわ。すげえ、マジ落ちる。気持ちいい。こっちとの違いわかる？この辺とかすげえ汚れてるじゃん。ここもいきますよ。ほら、この違い、線がくっきり。やば。オッケー。はい、そしたらちょっと落ちきらなかったので、ハイター、ワイドハイターをしっかり洗い流した後に、ちょっと薄めたジョイでちょっとブラッシングしていきます。寒いね。でブラシ今回使うのは、これ普通に薬局とかで売ってるような家の掃除用のやつで、結構硬いやつね。硬いやつでブラッシングします。柔らかいのだとね、やっぱ力が入んなくてなかなか汚れが落ちないので、これでいきます。パッと見綺麗になってるように見えんじゃん。これはね、もう洗い流さないと分かんないから。汚れはこの泡を見る限り落ちてるね。最初よりは全然落ちてます。 OK。 そしたらちょっと限界がありそうなので、ここで一旦流します。泡切れ悪っ。さっきよりだいぶ良くなった感じはするんだけど、やっぱ常にね、足置いている場所、ここはもう毛もすごい寝ちゃってるっていうの、踏みつけられてもうすごいガチガチ。ここはもう落ちないね。もうあとはね、買い替える方がもしかしたら早いかもしれない。ここまで来ると最初に比べればだいぶ良くなったね。
あとできるとしたらワイドハイターの直付けかな。オッケー。あとはもう干して終わりだね。じゃあ一回乾かします。あとはこういった感じでね、日の当たるところに乾かしとけば終わりなんだけど、こういう場所なかなかないんだよね。ですごい乾くのが遅いので、ただ言えることはこの季節にやるもんじゃないね。冬じゃないと思う。ほんと超寒い。とりあえずこのまま乾かして乾いたら取り付けまでちょっと行おうかなと思います。はい、とりあえず乾きました。約3日間ぐらい乾かしてたかな。乾燥機とかあればいいんだけど、自然乾燥ってなるとそれぐらいかかっちゃうかな。やっぱね、フロアマットはね、生乾きでそのまま入れちゃうとほんとカビとかの原因になるので、確実に乾いてることを確認してから車内に入れるようにしてください。で汚れなんだけど、ちょっとこれでわかるかな。このね、へこんでる部分っていうのが、最初に言ったレールに入ってる部分だから新品に近い、あんま汚れていない部分だったんだけど、そことこの外に出てる部分、この汚れの差を見ると、そんな差がないような気がする。こっちとかもどうわかる？若干そんな差はないかなぐらい汚れはとりあえず取れています。これだけ取れれば十分かなといった感じなので、とりあえず今から取り付けの方していきます。はい、そしたらね、ちゃちゃっと取り付けてっちゃいます。はい、完成。はい、一通りね、取り付けが完了しました。前はこんな感じ。見えるかな。で、2列目がこんな感じです。で、この点はね、この2個ね、こことここ。これは多分ね、タバコを落としたんだろうね。ちょっと焦げて、もう溶けていました。綺麗。で、最後3列目です。この辺もね、すごい綺麗になったと思う。やってよかったわ。はい、といった感じで動画の方以上になります。今回はね、フロアマットを丸洗いしてみました。丸洗い。ワイドハイターを使ってもつけちゃったんだけど、これはね、すごい僕は効果的だと思います。すごい綺麗になるし、注意点はつけすぎないこと。ちょっと汚れが落ちないからってつけすぎると、色落ちとかするので、その辺は注意してもらいたいなと。で、ボックスが、大きいやつね、つけてたやつが2000円ちょいに対して、ワイドハイターが5、600円でしょ。3000円しないぐらいであそこまで落ちれば、もう十分なんじゃないのかなと思います。あとね、ケルヒャーね、つけた後にケルヒャーで落とせたらなお楽。やっぱりね、洗剤落とすのがすごい大変で、ケルヒャー今回使ったのが K2 っていうモデル、比較的安いモデルで、Amazon だと2万7000円、定価が2万7000円の今は1万7000円ぐらいで買えるのかな。ちょっと曖昧なんだけど、それぐらいの金額で買えるので、電源がある、あと水が使える、ちょっとね、条件が限られちゃうんだけど、使えるっていう方はケルヒャーを使った方が比較的楽に綺麗に落とせるなと僕は思います。ホースのね、ジェットでも最初の方結構汚れ落ちてたので、それでも問題ないかな。とりあえず汚れがひどい場合はもう本当漂白剤みたいなのでつけちゃうのが一番早いけど、ここだけはね覚えておいてもらいたい。丸洗いした時乾くのに3日ぐらい
自然乾燥だとね3日ぐらいかかるので、そこは注意してもらいたい。うわ汚れてるなと思ってもういきなり水バーってかけちゃうと、あ乾かないじゃんっていう問題が発生するので、乾かすのにはすごい時間がかかりますよというのを覚えておいてもらいたい。でここまでね大げさにやりたくないっていう人はやっぱルークリー洗剤かな。汚れがねすごい多い場合、もう全体的に汚れてますよっていう人は大変なんだけど、一部的に汚れてる場合はルークリー洗剤で十分だと思う。ルークリー洗剤ちょっとね気になる方は概要欄に動画の方載せておくので、そちらぜひ見てもらいたいなと。あとね今回漂白剤で落ちなかった部分もちょいちょいあったので、その辺もちょっと今後ねルークリー洗剤を使って落としたり、ちょっと動画を出そうかなと思っております。で今回ね内装、第2弾ということでフロアマット丸洗いしてみたんだけど、第3弾何やろうかねと、レザーシートかな。レザーシートちょっと綺麗にできたらいいなと思っているので、ぜひ、次の動画ね気になるなと思った方はチャンネル登録と高評価の方お願いします。それではまた来週。